おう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 。飛び方がうまい。そうやな。やっぱりかわすそうですよ。タイミングをかわしてる。かわしてるんですよ。その球速いない。中日におったから。まあですね。あこれは抜けた。俺か。軽く打たれたな。スピードがちょっと遅いかな。これも結局戻ってくるよな。いや、ピッチャーピッチャーがおらんよね。能見とはい。島本の先週はシート打撃。シート打撃12期出ない。以外の時は140後半が結構球速かったみたいですね。140ちょっとやおお。上向かな。風がなくなってなんかもうあんもしない。まあですよね。タイミングの取り方ですよ。普通に持ってたらやっぱり食べるわタイミングが。今の間合い長かったし、バッターイライラしますよ。おお。よっ。お。折れた。おい。おい。うまいです。
これぐらいこれぐらい。高いよね。35万ぐらい。高いですね。いや、多分ね、抑えてましたわ。左ですか？いいですか？市川の前、市川もね。高さじゃなくてその前ですか？その後か。おお、素晴らしい。三振で終わらせてほしいです。あんな手前でな。4メーター先やね、だいぶ前ですよね。だいぶ前。2メーターぐらい前。もっとあったかな。おお、折れた折れた。折れた。ういし。回すね。ナバールが回すと。